攻略マクロ経済学、ちょっと9回目を始めます。こちらの方を用意してください。今日はですね、ADAS 分析の、計算問題について、ちょっと考えていきましょう。ですね、まあ、問題文を見て、ですね、ここで物価水準 P はいくらになりますかというふうに物価を聞いています。まあ、45度線分析だとか ISLM 分析というのはもう物価が一定でした。ただし物価が変化をするのは ADAS 分析以降の話になります。で、この中で AD 曲線と AS 曲線を出していくんですけれども、重要なのはここに古典派というふうに出ていることですね。で、まずわーってですね、試験の時にがむしゃらに解いていくというような作業の前に落ち着いて、まあ、状況を考える。横軸に、まあ、国民所得の水準で、縦軸が物価、こんな形が ADAS 分析でした。で、この問題では古典派と出ています。古典派というのはどういう状況なのかというと、AD 曲線はこういった右下がりです。 AD 曲線は ISLM 分析から導出されます。古典派は AS 曲線はこのように一定になっているはずです。その一定の水準というのは YF の水準で一定ですね。こんな形です。で、問題文の中には YF240 と出ているので、こういった方程式を解いてこの物価水準を出せばよいというふうな流れになっているわけです。それでは早速やっていきましょう。まず最初に AD 曲線を出す必要があります。グラフ上で、出さなければならないのはこれだけです。 AS 曲線はもう240って出てるんですから、 AD 曲線を出す必要がある。で、 AD 曲線というのは、これは IS 曲線と LM 曲線を合体させたものなので、 AS 曲線、IS 曲線と LM 曲線を出していく。で、IS 曲線と LM 曲線をこの中で分類しましょう。在市場がここまで、ここまでが在市場ですから、ここで IS 曲線を出すことができる。この2つを使って LM 曲線を出すことができるという、こういった流れですね。で、方程式を解いていくという、まあ、ここからここまで準備ができて、ようやくがむしゃらに解いていくという作業に入っていきます。IS 曲線は y イコール c プラス i プラス c です。で、この中に、全部を当てはめちゃってください。y イコール、20プラス 0.5 y マイナス t が50と出て、t が60と出てますので、60プラス70マイナス 5r プラス政府支出が40ですね。こんな形で、これを整理して、0.5y イコール100マイナス 5r です。で、一応ですね、まあ、両辺2倍しておいて綺麗な形にしておきましょう。あとで、まあ、計算をすることになると思いますので、この段階でもう整理をしておきます。これが IS 曲線です。IS 曲線の形がこんな形で出しておきます。で、続いて LM 曲線です。 LM 曲線の場合ですね、必ず、ここで M というのは名目で表されているのか実質で表されているのかということを確認しなければならないんですけども、もう物価水準があるということで、名目貨幣供給量が表されています。ですから、P 分の M の形にしなければなりません。実質貨幣供給は貨幣需要に等しくなるという、こういう方程式ですね。で、これに数字を当てはめてください。 M が360で、0.4Y マイナス 6R プラス180です。で、この形を整理して、まあ面倒かもしれませんけど、この形を整理して、15R プラス P 分の、900マイナス450と
いう形で LM 曲線を出しておきます。こんな形ですね。 IS 曲線と LM 曲線をこのように2つ用意をしておきます。で、作業的にですね、 IS 曲線と LM 曲線を出して、この連立方程式を出して、AD 曲線を出していくんですけれども、 AD 曲線の作業をするときにちょっと、いくつかですね、注意点が必要です。これと、15R、プラス P 分の900、マイナス450です、IS 曲線と LM 曲線をこのように用意をしていって、 AD 曲線というのは見ていただいたら分かるように、物価と国民所得の関数です。物価と国民所得の関数なので、いらないのは何かっていうと、いらないのはこれです。 R です。 R がいらない、まあ要するにただ単に連立方程式を解くのではなくて、この R を消すような作業をしていくということが、大前提となります。したがって、両方を 15R にすればいいですよね。 15R にすればいい。だから上をこれ両辺を 1.5 倍するときれいになるじゃないですか。だからそういった形で、改めて、方程式を作っていきます。 1.5y イコール、300マイナス、15r です。いいですね。これはこの上の IS 曲線の式を、両辺を 1.5 倍した形です。そして、下はそのまんま、y イコール15R プラス R 分の、あ、すみません、 P 分の900、マイナス450です。いいですね。こんな形、こうすることによって、15R と 15R になって、整理できてますので、これをそのまま足し算すれば IS 曲、AD 曲線ができるわけです。両方足してください。2.5y イコール p 分の900、マイナス150ですね。こんな形、これがいわゆる、AD 曲線になります。 AD 曲線がこのように出るわけですけども、これをちょっともうちょっときれいにしておきましょうか。これ両方をきれいに、することができます。 y イコールの形にしちゃってください。両辺を 2.5 で割り算して y イコールの形にします。y イコール p 分の360マイナス60という形で AD 曲線ができます。 AD 曲線がこのように出すことができる。いいですね。作業的には R を消すような作業をしていけばいいです。で、まあこれから今私こういうふうに簡単にしたんですけども、このまんま使っても全然結構です。要は、必ずAD 曲線というのは Y と P の形、Y と P の形になっているような形まで、位置をきちんときれいにしてしまえば OK です。で、AD 曲線ができて AS 曲線はというと、 AS 曲線は Y イコール240と出ています。いいですね。で、この方程式を解けば、物価 P が出るという、こういう作業になります。240イコール P 分の360マイナス60です。したがって P イコール 1.2 が出るという、こういった形ですね。したがって 1.2、 物価は 1.2 なので、正解は1番といった形になります。